択していただくとパターンモードも練習可能になります。基本的にはストレートラインで左下の画面から距離変更していただくと1ヤード単位で距離変えることができます。1メートルから20メートルまで距離伸ばすことが可能となっております。でメニューを押して次ニアピンですね。ニアピン選択するとこのようにもグリーンに向かって打つ練習、より本番に近い練習になります。これも距離変更から距離を10ヤード単位で変えることができるので、ご自身が練習したい距離でここも200ヤードまで距離伸ばして練習することができて、より実践形式の練習ができると思います。